せっかくなんでちょっと今期のまあレベル上げとかね、全体的なバランス少し感想をお話ししていこうかなと思うんですけど、まあ今回私まあ5クラス全部育成してるんですけど、まあとにかくね、まあ今やってるネクロマンサーはまあ召喚ビルド結構さ、まあ今までネクロやってた方はご存知だと思うんですけど、なかなかね終盤火力厳しくて、レベル上げの時は使えるんだけど、なかなかねもう本当に最後のエンドゲームボスを倒すとかそういうところになってくるとコアスキルビルドの方が強くてさ、そっちに乗り換えちゃうってことが多かったんですけど、今回はもうミニオンビルドのまま最後のコンテンツも遊べるというような感じになってるんで、あれ？梅干し飲んでなかったっけ？オッケー。あ、アクリルだね。なので、まあミニオンが強いよっていうところがまず一つと、あと、まあ結構ね、各クラスのビルドも、まあ今までと全然違うビルドが強くなってきたんで、まあ特に今回私、レベル上げ用のビルドは全部基本スキルビルドで組んだんですけど、割とね、基本スキルが強くて、まあ、シーズン2の吸血力の一部をね、レジェンダリーの化身に変えた。月の出の化身とかがね、むちゃくちゃ強いので、まあ、それと今まであった基本スキルアップ系のね、ものを、もろもろ組み合わせていくことで、まあ、防御力と火力の基本を作ってるんですけど、あとは、まあ、今期、各スキルに特化したさ、焼き戻し特性とかが追加されてるんで、まあ、そこが強いよね。その、アイテムのを拾うっていうのが、まあ、そこで終わりじゃなくて、いいアイテム、3つのステータスでいいアイテムが拾えたら、その後まあ焼き戻しでいいのが、いいのがっていうかまあ自分のビルドに合ったものがさ、拾えるかで勝負になってくるんで。まあ焼き戻しね、まあ5回までしかできないんで、まあせめてこう、なんていうのかな、ドンピシャじゃないけど、この特性でも OK な値だなってものをさ、保持しとく機能みたいなのがあったらよかったんだけど、もう一回焼き戻しちゃうと元戻すことができないような感じのシステムになってるんで、まあ、そこは結構ギャンブル性があるけど、ただなんだかんだでメインステータスですかね、まあ、知力とかあと敏捷性そして意志力とかですねのあたりを積むっていうのが結構ビルドの基本になってるんで、なのでまあ一つはまあ、主ステータスが乗って、で、あと、もう一つ、まあ、ライフを乗っけていくっていうのが、まあ、結構多いね。なので、主ステー、ライフ、そしてあと一特性って感じなんで、比較的、こう、焼き戻しのベースになるような装備品っていうのは集めやすいので、まあ、焼き戻しが、まあ、最悪ミスっちゃっても、まあ、何度もやり直せるっていうところがあるんで、割とドロップのバランスはね、悪くないんじゃないかなという気はしてますね。うん、なんかこれぐらいの方がいい。で、まあなんといってもあの今回は焼き戻したアイテムをね強化していく。まあ、奈落の要素、奈落っていう要素もあるんで。奈落もいいんだけどね。結構素材集めるために周回とかもしなきゃいけないし、あと、特にスキルプラスが乗ってるようなところの装備品に関しては、うまくその、ランクプラスのところにさ、特性が乗らなかったら、お、冒涜の円髄だけ拾いたいんだよなあ。あれ？あ、猫いる、猫いる、猫いる。今やっと見えたわ。猫ね。これね。はい。
でね、これなんかね、こんにちはだったかな。こんにちは。結構近くで話せなきゃダメなんだよね。そう、こう、猫がね、お腹見せんのよ、これ。すごくない？これ。猫が話しかけると、お腹見せてくれると言っていながら、まあ、そんなことしてる場合じゃねえぞ。いう感じですけど。そう。話しかけるとね、お腹見せてくれるんですよ。およそ猫らしくない感じだけどね。猫ちゃんってさ、意外と、こっちの思った通りに行動してくれないところも可愛いところだったりもするからさ。まあ、なので、結構ね、まあアイテムの厳選なんかに関しては、まあ当初こんなに緩和しちゃったらさ、つまんなくなっちゃうんじゃないかっていう意見もありましたけど、そんなことは全くなかったですね。特に今回、大いなる特性っていう、まあ、元のステータスが 1.5 倍つく、ものなんかもあるんで、まあ大いなる特性で、なおかつ焼き戻しも成功した一品作ろうと思うと、なかなかね、大変ですよね。なので、ドロップガチ勢の方も多分ディアブロ4の今回のシーズンを楽しめてるんじゃないかなという感じはしますね。そう、まあ、結局なんだろうな、 D2 と同じものにはなってほしくないから、 D2 好きだからこそやっぱ思うんだけど、そことの差別化っていうのかな、各ディアブロが各ディアブロでおもろいっていうのが一番いいからさ、まあ、そういう意味では、まあ、今回のシーズン4のクラフトはこれはこれでありかなと思いますね。まあ、調整は必要だと思うけど。今回のバッシュとかもやっぱりちょっとバグダメージっぽいところあるからさ。そこら辺はもしかすると、まあ、次のバランス調整にね、少し、いろいろと変更は加わってくると思うけど。割とお散歩してても楽しいのよな。命の恩人だ。あとそうですね、デュリエルの召喚素材とか、まあ今回アンダリエルも追加されたんで、なんていうのかな、その前提になる4体のボスですね、そこら辺の意義っていうのもちゃんと出てきてるし、ウーバーユニークのドロップ率はなんかちょっと情報修正されたらしいんですけど、まあ、それほど体感上がってないかな。出るときはなんか連続して何個か出てくれたりもするけど、出ないときは数百回出ないみたいな感じになってるんで、その分なんか素材掘りは結構気軽になったんで、まあ、集めつつ、あとは鉄郎団のイベントで3000たる鉱材を4つ集めて取ることもできるんで、ただね、これのランク上げが結構きつくて、なんだかんだで私もまだクラフトで作ってないので、そこを目標にやりたいな。何が欲しいかって微妙なんだけどね。グランドファーザーもいいかなと思うんだけど、今回のビルドと合うやつっていうのはなかなか難しいところなんで、まあ、ティラエルの鎧かな今のところは。どっちを先に取れるかですけどね。
まあ、ヘルタイドも、まあ、レベル上げのね、場所としてすごく使えるようになったんで、なんていうのかな。今までのヘルタイドって、まあ、レベル100になると、レベル102の敵しか出てこなかったと思うんですけど、まあ、そこもこの、ヘルボーンを倒すと出てくるこの脳みそ、冒涜の延髄っていうのを使ってもらうと、モンスターのレベルプラス10、だから110ぐらいかな、110ちょいぐらいの、レベルに上げることができるんで、割ともうここを回ってるだけで、レベル100まであっという間にいっちゃうっていう感じなんで、いいんですが、それをやってるとグリフが育成できないんでね、そこが難しいとこだよね。グリフ育成するためにはナイトメアダンジョン行かなきゃいけないんだけど、なかなかね。でナイトメアダンジョンの難易度設計も結構よくできてて、今回まあ今まで3つかな、難易度が上がってくるとさ敵のデバフっていうのがかかってたんだけど、今回からまあ1個しかその敵のいやらしい攻撃っていうのがつかなくなったんで、そこも結構回しやすくなったし、ベースについてる装備品のステータスそのものが結構強くなってるんで、割と適当装備でもトーメントまで行けちゃったりとかね、するっていうのも、まあかなり緩和されたところかなと思いますね。ただやっぱり奈落の上目指そうと思うと、適当装備だとやっぱ進めないんで、ちゃんと焼き戻しをして、ステータス揃えていくとかね、っていうのが大事になってくるんで、そこのバランス調整はすごくよくやってあるなって感じしますね。結構ね、ペットがね、こういうのを拾ってくれるんですよ。なので、自分でも拾った方がいいけど、いいかなー。あとは装備品も拾ってほしいなー。リフが。地獄の乙女もね、この残り火の横に出てる97っていう数字のところが、こいつを呼び出すための心臓なんですけど、これも結構落ちるんでね、基本まあソロでずっと開け続けるとさすがになくなっちゃうけど、パーティーで持ち寄ってやればもう永遠にね50分間開け続けるとかもできるんで、すごい、平日にもかかわらずこんなに人がいるんだ。
すげえことになってるんだな。こういう召喚素材もね、拾ってくれるといいよな。コントローラーの良くないところとしてさ、アイテムを拾うときがすごくめんどくさいんだよね。アイテムはちなみにあれなんだよね。そうなんだよね。そういうのも拾ってほしいよね。できればね。次のアップデートでぜひ拾ってもらいたい。特に冒涜の円髄がさ、分かりづらい。黄色アイテム拾わないかな。冒涜の円髄が非常に拾いづらい。そう、これね、パーティー組んでるときはこの黄色アイテムって他の人拾えちゃうんで、あの邪魔になっちゃうといけないんで、ね、あのソロだったら別に他人には見えないんだけど、他の人と回すときはあの遠くに捨ててこないと邪魔になるんで。ヘルボンも持っているじゃん。はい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 、もう一瞬で終わるね。ババちゃんがいるかな。ちょっと待って、私ちょっと戻りたいんだよな、そろそろな。 OK、 という感じで結構ヘルタイドは回しやすくなりましたね。まあ、これから4やるっていう方もぜひヘルタイドは回してみてください。だいぶ変わりましたので。